皆さんこんばんは。この時間は特別番組ラジオカフェ総選挙ジャーナルをお届けします。案内役松岡千鶴です。この番組は京都新聞の協力でお伝えいたします。12月16日、今日は第46回衆議院総選挙の投票が行われました。12の政党が名乗りを上げた今回の総選挙は、日本の進路を決める大切な選挙でした。この番組では京都の開票状況もお伝えしながら、今回の選挙を振り返り、日本のこれからを考えたいと思います。それではコメンテーターをご紹介しましょう。私の左には国際メディアアナリスト、ノートルダム女子大学客員教授でいらっしゃる住井隆夫さん、そして向かいには市民空間京都代表、山田昭弘さん、そして私の右手には龍谷大学社会学部教授でいらっしゃる、そして報道論国際ジャーナリズムがご専門の中野保さんです。3人の皆さん、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回は全国300の小選挙区と11ブロックの比例代表180議席に1504人が立候補したという、これはもう史上最高の数字なんだそうですが、皆さん今もうなんかこれは、画面で見えているのは NHK でしょうか。そうですね、 NHK、 慎重な NHK ですが、もうすでにすごいですね。すで、に自公で310という数字を出しましたね。ああ、そうですか。過半数を超えてるというのを早くも NHK が出した。そうですね、民主党が32で止まっているにもかかわらず、自民党の数字が、うん、どんどんメーターが上がってる。すごいですね。はい、未来1というのが、ああ本当ですね、出てますが、はい、まあ、これはもちろん出口調査をもとにした、うん、そうですね、275から310、単独過半数の情勢、あららららら、こんなに早く出るもんなんですね、はい、うん、そうです。それから最初にですね、今回の投票率が出ましたけども、うんうん、あれは 41.7% でしたっけ。あれはあの午後6時現在、午後6時現在、そうすると少し高くなる。手元にあの京都、京都はどうですか、京都の選挙区 の、はい、あの7時30分現在の投票率があるんですが、うんうん、京都の、選挙区4つあるんですが、はい、第1区から第4区までの合計で、うん、7時30分現在 43.27%、うんうん、ですから全国平均より若干低いってことですね。で、前回2009年の、総選挙に比べるとマイナス 6.98 という数字になってます。あ、まあ、そうですか。これあの締め切り30分前ですので、うん、もう少し伸びるとは思いますが、うん、でも、まあ、あんまり高くはないということですね、はい、ちなみに我々のいる中京区、うん、1区の中で中京区を見ると、うん、45.99%、うん、マイナス 5.97、うん、まあ、全体に比べると少し高いですが、はい、うん、まあ、それでも半数、7時半の時点で半数いってないと思いますね、うんうん、はい、今そして、あれは当確出口調査の数字なんでしょうか。です、だからあの当確ではなくて予測ですね、予測ですか、うん、出口調査の結果とそれから事前 の、 あの新聞社放送局みんな調査してますよね、いろんな世論調査をしているのを兼ね合わせてというで、だからあの報道記者なんかの判断も加味してっていうことですけれども、結構数字が出ますね。そうですね、あの予想以上にやはり自民党の数字が伸びるという、うん、そんな、数字がずっと、出口調査の結果でも並んでいますけれども、うん、さあ今日あの来ていただいたコメンテーターの皆さんは、あのこの選挙投票にあたってどんなところに注目されましたでしょうか。まず、うん、そうですね、あの、そうですね、初、はい、お目見えの中野保さんからお願いします、はい、あの2012年というのは、まあ、あの世界的にね、うん、選挙の年でありますね。そうですね、ロシアから始まってね、はい、そのギリシャもありました、そうありましたね、フランスもありました、イタリアもありましたか。
そうですか、イタリアはちょっと、ね、ちょっと前ですかね、はい、2012年じゃなくても、はい、まあね、まあ、アメリカも中国もですね、はい、まあ、韓国は19日ですね、はい、3日後ですね、で北朝鮮もまあ勝ったようなもんですからね、そうですね、ちょっと早めにね、それを考えると、はい、これ何百年に1回の出来事だと思うんです、うん、実際に、はい、だから僕はやっぱり世界のこう中の日本という形で、うん、そして世界のリーダーというのは強烈な個性を持ってますね、うん、明確なビジョンと長期政権、うんうんうん、そういう観点からちょっと見ていきたいなと思ってるんですけどね。あ、はい、なるほどね、はい、あの今指摘されたことはね、あの選挙の報道の中ではほとんど触れられていない、あの特別番組やなんかたくさん出ましたけども、あまり触れられてないんですが、そういう世界の流れの中に私たちがいるっていう、そういう認識が不十分だっていうことね。そうですね、報道する側も中野さんが指摘されてるんじゃないかと思うんですよ。そうかもしれませんし、この立候補されてる政治家の皆さんも、うん、あの世界のそういう動きの中に自分たちがいるんだ、うん、日本がいるんだっていう意識はそんなあるような人はいなさそうですね、うんうん、中野さんどうですか。いや、やはりね、目先のことしか考えてないと思うんです、うん、例えば TPP にしてみてもですね、本当に目先のことばっかり考えてるんで、もっと長い目で見て、はい、どうかということで、ちょっとまたゆっくりそういうことをね、うん、お話しさせていただきたいと思うんですけれども、うんうん、はい、うん、山田さんはどういうところに注目されますか。そうですね、まあ、2012年が世界的に選挙の年だったということももちろんありますが、ヨーロッパの通貨不安とかも含めて世界が新しいレジウムに移っていこうとしている で、ね、でそれが現実のものとしてもう動かざるを得ないっていう、ところに来ている。アメリカの財政に関しても今非常に瀬戸際のところになってて、ね、新しく都市が変わるときに、うん、まあ、これがオバマ政権が継続されたので政策の継続性っていうのが保たれたっていう意味もあるし、むしろアメリカ国民がそれを選んだっていうこともあると思うんですが、やはりその TPP に関するその多国間の、はい、経済枠組みであるとか、あるいは通貨を多国間の、うん、アライアンスで、安定化させていくというふうな、枠組みを作ろうとしている中で、うん、日本がどういうスタンスを取るのかということは非常に重要 で、うん、はい、 そうですね、それと同時に、日本の通貨円をどういうふうに、はい、安定化させ、そして日本のこの長期にわたって景気低迷が続いている状況をどういうふうに打開していくのかっていうことが、これまで10年以上にわたって失策を続けてきている時にどういう新しくなくてもいいのかもしれない、実効性のある着実に効果が上がる政策っていうのをどういうふうに示せたのか、うん、っていうところがやはり一番、うん、私は一番の争点だったかなと思います。だから、まあ、維新、私は、ね、維新にいろいろ大きな問題があると思うけれども、そういうその感激をついてやっぱりなんか変えていくんだっていうような、まあ、一種の幻想だと思うんですけれどね、うん、問題提起をしていることによって、まあ、ある程度一定の支持を得てるというふうに思うんでね、これどう見るかっていうことはあると思いますね。だから選挙のたびに国民は何かが変わることは期待してると思うんですよ、うん、ですから変わるっていう、例えばぶっ壊すっていう小泉さんであったりとか、うん、あるいはその自民党に変わる民主党であったりとか、うん、変わるっていうことへの期待はすごくあるのだけれども、うん、どう変わるのかっていうことが果たして見えてるのか、うん、見えるように候補者あるいは政党は、うん、政策を示せてるのか、うん、そしてそれをもとにして、投票行動に結びついてるのかっていうことが、うん、すごくあやふやというか、うん、確信が持てないなという気がします ね、 すね、よくニュース番組等で報道番組で難しいですねと、その選択が難しいですねというそういうコメントをよく聞いたんですけども、はい、やっぱりそれは各政党のそういう、政策の提示の仕方があやふやであるという、でまた何日後かにちょっと変わったりという、うん、そういうところで有権者が選択しづらいっていうか、うん、見えれば、うん、私と考えが一緒だとかそんなふうに選択できるんですけども、やっぱりちょっと変わったりみんな何を言ってるのかわからないっていう、うん、僕は一言で言うと、はい、時間軸で見た方がいいと思うんですね、はい、例えば原子力でも TPP でもですね、短期的にはこうだけど長期的に見たらみんな一応反対ですね、原子力
自民党がよくそう言いますよね、まあ、自民党そういうの30年とかね10年とか同じこと言ってるんですと。だけどね、選挙っていう時にもう本当にこう目先のことばっかりで票を取ろうとするんで、それでみんなあの消費税にしてみても、原発にしてみても TPP にしてみてもそういうことを言ってるんだけど、原則にはこう長期的に見たらね同じような方向だけどですね、だけど僕そこでリーダーっていうのは細かいことよりかですね、この人間には月があるから、この人間に任せたらね日本を良くしてくれるというリーダーを選ぶべきなんですね。しかしそういうリーダーがいないっていうのはおられないというのが本当に今回選挙でちょっと投票率が低かったというのもですね、ここのところその日本はリーダーに恵まれないっていうことありますね、アメリカでもそうですけども、あの選挙の時にかなり重要視されるのはそのなんていうのかな、人柄とか人格とか指導力とかというねキャラクターもの要素も非常に重要だと思うんですね、はい、そういうことで論戦を繰り広げながら振り落とされ、生き残っていくリーダーがトップに上り詰めるっていうことがあると思うんですよ。で日本の場合にはそういうことはあんまり問われない、うん、問われないというか問う余地もないような感じで、ね、政党の離合集散があったり、うん、政党の中の変化があったりしてね、うん、遠いところで、の人選が行われるリーダーが出てくるっていうふうな感じがありますね、うんうん、やっぱり人柄とか品格とか実行力とかねそういうものを試しながら選んでいくっていうことをぜひしたいと思うんですけどね。そうですね、うん、国連の舞台で原稿なしで、うん、まあ、英語喋らなくてもいいんですけど、うん、どうって、ね、自分の意見をこう言う人が絶対必要なんですね、うん、そういうリーダーがやっぱりおられないというのが、うん、あの尖閣諸島の問題とってみても、うん、日本人がやっぱり心地よいこう話ばっかりしてますね、うん、だからそれは世界にでそういうこと言えば通用しないのに、本当に今多分どちらかでいうと保守的な方が言っておられることは、うん、世界の舞台で言えば徹底的に叩かれるようなことですから、うん、そう言える人もいないんで、やっぱ、ね、まあ、領土問題に関しては、うん、共産党ですら、うん、尖閣諸島あるいは竹島は日本固有の領土だって言ってますよね、うんうん、その国土とか領土とか国とかっていうことの根本的な、あのなんていうか定義づけみたいなところがね、やはり日本っていうのは曖昧なままで来てしまった。で、それは憲法の問題にも関わるわけで、はい、で、何十年も憲法を一度も改正したことがないっていうこの主体性のなさっていうのと、それからあの、まあ、自民党が改正案を4月の末でしたか、はい、出して、まあ、物議を醸しましたが、でそこにか一体何が書かれてて自民党がどういう日本を目指してんのか、日本を取り戻すって言ってるけどそれは一体どういう日本なのかっていうことが一向に議論されてないように、うんうん、されてない気がしますよね、まあ、ある意味ではあの自民党の、まあ、今度の総裁で選挙戦ってる安倍さんの考え方とか思考っていうのは明確といえば明確ですね。やっぱり、うん、あの憲法改正して日本が海外に出ていって、うん、中国っていうか領土問題ではもうなんか断固として戦うみたいなことで靖国神社にも行きというふうなことですから、あの外国の新聞右も左もないんですけど、あのアメリカでもドイツでもフランスでも外国の新聞では日本全体が政治的に右に傾いてる、非常に危険だっていう、それからあの内向きになってるっていうね、世界のことではなくて内向きになって右寄りになっているということがしばしばあのレポートされてますね。そうですね、うん、オバマ政権の2期目っていうのは、うん、やはり軍事費を大きく下げますね、削りますね、財政のおかげって、うん、まあ、それもありますけれども、うん、そうするとその分真空が生まれるんで、うん、日本が埋めなければいけないと、それはよくわかるんですけれども、うん、だけど日本の国力っていうんですかね、今の経済力、うん、あるいは中国との関係においてもですね、やっぱり無理なところはですね、うん、やっぱりその日本を強くするか別の意味での強さっていうのを、軍事で強くなくとも、まあ、これもソーシャルメディアで強くなるとかですね、こういうっていうか、まあ、トータルにセキュリティ、ナショナルセキュリティを確保する、考えるということですね、軍事力だけとか、メディアとかですね、メディアとか、ソーシャルメディアの強さ、あるいはカルチャーね、文化、文化、ソフトパワーということですね、力っていうこととかね、そこをもっと議論すべきなんですよ、そこが自民党もあまりしてないですね、そうですね、まあ、経済の分野では、一生懸命民間の活力、成長期待分野に対する集中投資っていうことを言ってるわけですが、一方で安全保障の分野では、
民間外交を含めた国際間の多元的 な、うん、なんかコミュニケーションを高めるっていうふうな努力が決定的に不足しているようには思いますね。諸島ですね。あの話の途中ですけども、はい、あの京都では京都2区の前原さんが当選して、はい、谷垣さんが5区ですか、はい、当選した。それから1区の国田さんは比例で当選確実というのが出てますね、はいはい、ね、当選は伊吹田さんですね。だからかなり早いペースで、予想よりも早いペースで次々に決まっている、はい、ね、京都早いですね。京都新潟とか鳥取とか、あのやっぱり差が大きかったんですよね、予想外に、ね、はい、ね、今回の予想ではなかなか、うん、競って、結果が、出るのが遅くなるだろうという話だったんですけれども、うん、そうではなさそうですね。前原さんは民主で一番最初ですか。でしょ、おそらくそうでしょうね、うん、まあ、近畿の名簿のトップに近いところにおられるので、そういうことですね。まあ、最初から決まってるといえば決まってるんですが、まあ、たくさんの皆さんが多分こう比例代表制でも自民党に投票されたようなんですけども、うん、やっぱりその安倍さんのさっきおっしゃった、はい、ああいう国の在り方っていうのを本当に、日本国民がそれがいいと思って投票されたのかなっていう、そういうもう非常に疑問があるんですけども、うん、どうなんでしょう。だから、まあ、それでいいのかという気がするんですが、安倍さんがいいから投票したっていうよりも、その国の在り方の、はい、民主党の失勢があって、うん、とても投票はできないということになって、前の自民党にもう一度と投票行動が行ったっていうことですから、僕は必ずしも安倍さんが割と強硬路線でいろんなことを言ってる、それに賛同したというわけではないと、うん、経済的にもなんか日銀に頼んでお札ってもらえばいいんだみたいな、あ、奇想天外なことを言ってるということに賛同して、うん、ということよりは全体の情勢の中で自民党が票を伸ばしているということではないかと思うんですけど ね。今日本の平均年齢というのは47歳なんですね、うん、で選挙の有権者というのは、ね、54歳って書いてある平均が、うん、投票に行く人は57歳なんですね、うん、はい、要するに年寄りによる年寄りのための選挙って考えた場合に、うん、若者が行ってないですね。そうするとどうしてもやっぱり保守的な自民党に向かうと。なるほど。で3年前の民主党がダメなんでっていう、そのやっぱりそれがですね、うん、反動っていうのが特にその57歳、平均57というかなり高いですよ、うん、そういう方が投票されてるんで、うん、そうですね、うん、投票する人の平均、人の平均が57、あら、まあ、まあ、すごい高いですね。それもベースにある、はい、ベースにある一方で、うん、若者の間にも、うん、その例えば熱狂的に日本のチームを応援したりだとかっていう、うん、その日本あるいはその、自分その個人を超えたより大きいものへ、うん、こう自分を投影したいっていう、うん、そういう欲求っていうのが、うん、もうここ10年ぐらいすごく強く現れてるようには思いますね。それは必ずしも旧来のナショナリズムとは違うかもしれないですが、それが投票行動に結びついたときに選択肢として自由民主党っていうのが浮かび上がってこざるを得ない、今の民主党に比べて、そうですね、若い人にとっても、そう、だからそれが一体どういうふうな国なのかっていうことは、うん、彼らリアルに理解はできてない場合が多いとは思いますが、何か日本というカチッとしたドカンとした大きなものに抱きかかえられたいみたいな、自分を投げ出したいみたいな欲求っていうのはあると思うんです。それはやはり経済がこれだけ不況がずっと続いて不安な自分っていうのを抱えながら生きている中で、それを守ってくれる何か、自分が寄りかかれる何かが欲しいっていう、そういうなんていうか、まあまあ言えば他力本願的な思考っていうのがなんか蔓延してるような気はしますね。ああ、そうですか。普段、学生と接してる住井さん、中野さんはどうですか、若い人の考え方っていうのは。大学でね、勉強してる人たちはそれなりに親の苦労も見てるし、自分も苦労して就職の問題なんかもあって、いろいろ考えてるんですよね。で、感慨深くなってて、僕はとても素晴らしい新しい世代が生まれてるなと思うんだけど、その一方でそうではなくて、まあ社会に受け入れられなくなってしまい、孤立しながら、しかしまあよく言われてることだけど、インターネット上で激しく韓国とか中国を非難しね、時々なんか
韓国ドラマ反対なんてデモして、何千人もが更新、フジテレビの周り更新するとか、そういう行動的なネット右翼ですね、今までのいわゆる右翼っていう感覚と違うけども、ナショナリスティックな、そういう新しいグループというか、あの世代が存在してるっていうことは間違いないですね、若い人の間。ああ、そうなんですか。だから若い人の間にも2種類分化して、いるような気が僕はしますけどね、はい、中野さんいかがですか。経済的な側面を見ると、うん、やっぱり自民党が勝てば株価もですね、うん、あのまあ、円安になったり、うん、まあ、いわゆる経済面ではちょっとプラスになると思うんですね、うんうん。で、学生はやはり就活のことを考えれば、まあ、おっしゃったようにですね、そういう安定志向が出てくるかと思うんですけど、うん、一方10万人規模で原発反対のデモが、うん、あの、そういう、ね、政党、それを受け入れる政党というんです、それをバックアップする政党とか、なんかそこはあまり評価されてないように思うんですね、うん。まあ、そういうパワーですね、今回多党化が始まった時にね、そういうことの受け皿になるようなところが、あの出てきてるような気はしたんだけど、そのグループっていうか、そういう新しい流れが一つにまとまっていくっていうことはどうもなさそうですね。ないですね。あの、まあ、原発で言えば、あの未来の党なんかは非常にはっきりのって言ってるし、やはりあれですかね、あの、みんなの党も投票、まあ、選挙が決まってからの期間が短かったというのも、うんうん、あのそういう離合集散というか、それが、うん、あのそういうグループが一つにまとまりきれなかったという、うん、やっぱり12という多党化に、ならざるを得なかったということでしょうか。選挙の前なんですけどね、あの前の国会で、あの消費税が、あの自公民で成立したときに、あれ8つぐらいの野党ですか、はい、あの共同歩調を取って、はい、あの反対提案したじゃないですか。そうですね、僕はね、それすごく注目してたんですね、はいはい、でそれは選挙の前にその流れが太くなるんじゃなくて、ちょっとバラバラに分かれてしまってあちこち行ったっていう風な感じでね、大変残念なんですが、新しい動きが出かかってるなというふうには思ったんです。だから今後選挙を超えてまたなんか新しい動き、これじゃダメだっていうふうなことになれば、新しい動きにつながるというか、出てくる可能性は秘めてるような気がするんですけどね。ああ、そうですか。今この京都一区の伊吹文明さん、自民党の、はい、あの前の、時の顔とお顔とは随分違うなと。前回は落ちたんでしょうね、そうですね、うん、敗れたので、うん、今回は小選挙区で返り咲き、1位当選ということですね、うん、はい、あの元気そうですね、うん、あの伊吹さんは自民党の中でも結構あの、まあ、重鎮として、あの重要な意見をおっしゃる方ですけれども、うん、さあこれから自民党が、与党としてどのような、ね、うん、政治をしていくのか本当に気になるところなんですけれども、まあ、こういう自民党の古くからいる人たちが安倍さんに対してどういうスタンスを取るのかっていうのはね、これからまた、はい、あのいろいろ複雑な局面が出てきた場合に表面化する可能性もあるなと僕は思うんですけどね。あ、そうですか、はい。まあ、あの民主党なんかはあの、世襲制は禁止っていうことをもう打ち出してますけども、うん、自民党はやっぱりあの2代目3代目っていう方が、うん、ね、3代目がいらっしゃるのかどうか分かんないですけども、うん、たくさんおられますよね。まあ、そこよりももっとやっぱり問題にすべきことっていうのはあるかもしれませんね、うん、それはやっぱり政策なんでね。そうですね、うん、あの議員さんっていうのは もちろんあの、まあ、我々から見ればその地盤を引き継いであの息子さんにっていうのはなんか釈然としないものがあるかもしれないですが、うん、まあ、そういう職業って他にもあるじゃないですか、ね、歌舞伎とかまあいろいろあるので、まあ、それは中身で見てあげればいいのかなと思いますけど、どうなんですかね。あの自民党自体もあの安倍さん谷垣さんを中心としてかなり若返る傾向にあると思いますし、うんうん、今回の選挙でも若い候補者の方たくさん立っておられて、うん、これだけあの議員差数が増えるっていうことは、うん、新人がたくさん、入ってくるっていうことに多かったからこそそれだけの数が、なると思いますんで、はい、やはりその若返りということにもつながっていると。議員経験閣僚経験のない方が政策担当するっていうことに、うん、はい、
に伴うさまざまな問題っていうのはこれから出てくるだろうなとは思われますし、その時に伊吹さんはじめとした重鎮の方々っていうのがどういうスタンスを取るかっていうのは、まあ注目はされるところかなと思います。再び55年体制に戻るということをね、なんかねちょっとせっかく3年前のことを思えばですね、あれなんです。だからやっぱり自民党はしたたかで、今回勝てば長期政権になる可能性もね、というのは一度そういうんで負けて失敗してますからね、そうならないような形のですね明確なこうビジョン出すようなちょっと予感ですね今、そうですか。それは日本にとってプラスかどうか分からないですけれども、そういう考える人そういう政治家多いと思いますけどね、まあ55年体制の時には一応社会党という割と強固な大きなブロックがあったんだけど、今はなくなって、細かいところがたくさん出てるっていうことになりますね。だからそういう体制になるか、その上に維新の会がある、はい、ですから、で、まあ従来からのリベラルというか左翼ブロックの社民党と共産党が今回の選挙で多少なりとも勢力を伸ばすのかどうかっていうこともね、僕はちょっと注目して見てるんですけど、少し伸びるような感じはなくはないと思うんですがね、そうすると構造に少し変化は出るかもしれませんね。いろんなそれ以外のもちろん未来の党も少し当選何人か出るでしょうしね、みんなの党もそれなりの勢力持ってるわけですから、そういう非自民党の勢力がどのくらい増えるか、その真ん中辺にいる維新の会がどうなるかですね、どういう動きをするか、はい、前回多分民主党に投票した方が、民主党せっかく投票したのにダメだったなと、さあ次という時にやはり選択肢がなかなかこう難しかったというところなんですが、維新の会、坂本龍馬が、本当に、大好きな中野さんなんですけども、こう維新の会の、主張というのはどうなんでしょう。いや僕はその発策とかねありますね、維新の会のあれはいいと思うんですけどね、だけど、原発のことに関しては僕は相当冷めたんですね、橋本さんの考え方の変化、考え方ね、ブレたことと、そしてまた僕はワシントンでブルックリン研究所という、リベラルの研究所にいたんですけど、石原慎太郎さんがいらっしゃって、で結構ね強烈なアメリカでも驚くようなもう右寄りのことを言われますね、そういうのを見方すれば、客観的にこの中国の問題あるいは韓国の領土問題のことを考えれば怖いなという気がして、アメリカでも思ってますからね、と日本はそういう、もっとトータル的にこの東アジアの発展のことを考えればですね、維新の会もちょっと僕それ冷めてますね、そういう意味で、維新の会も石原さんともし組まなければ世の中も少し違ったかもしれないなというふうに思うんですけども、例えば最初、ね、維新の会とみんなの党が協力しよう、もっと本当は協力しようと思っていたはずなんじゃないかなと思ったりするんですが、けど実際選挙になって小選挙区制でそこに一緒に入ればやっぱりなかなか、ね、当選しないですからね、その理屈ではそうですけど、やっぱり選挙に勝つための戦略からいけばやっぱりこういう形に なるんかなという気がしますけれども、普通に考えればね、自民民主以外で小選挙区に勝てるっていうのはなかなか難しいですよね、だから一つでも小選挙区で取りたいと思うのであれば、もう右往の衆と言われようとも、さまざまなところから支持を得られるような組み合わせっていうのを選挙直前には考えるっていうのは、それは当然、選挙対策としては当然だろうなと思いますね。後半お話しするときにその選挙制度の問題ね、小選挙区制っていうふうな、小選挙区比例代表並立制ですよね、並立制ですけどね、その持ってる問題点みたいなのをちょっと後で、まとめてお話をいただいて考えたいと思うんですけどね、選挙の結果がどんなのとしていろんな問題がテーマになりましたね、外交安全保障、TPP エネルギー、経済、経済財政、一緒くたですけど、消費税と社会保障の一体改革、社会保障の一体化ね、そういう問題についてちょっとお二人の意見を、お聞きしたいなと思うんですけど、どうでしょうかね、
中野さんとか山田さん、どんなふうに、まあ、どの問題でも結構ですけど、まず消費税なんですけどね、僕は世界いろんなとこ住んだんですけれども、どこでもやっぱり消費税で関数税って結構高くてですね、でチップもあると、しかし僕は消費税に日本において反対なんですね、まあ、やっぱり多くの方が言われるように、この不景気に消費税上げれば、トータルというのは税がね、入ってこないから、こんなバカなことすべきないと思うんですけれども、もっと今、これ、ちょっと昨日東京友人の国連先輩が出ましたんで、応援に行った時ちょっと行ったんですけども、ノーベル賞もらって、トービン税っていうね、あって、今、ギャンブル経済がすごい進んでて、実体経済の10倍からもう何十倍というところで、そこに 1% の税金かけることによって、地方税と国税以上の100兆円規模のお金がね、事実なんです、本当に、円高だからできることがいっぱいあるんですね、なぜ政党、そういうこと言わないかの、消費税 1% 上げても2兆円とか、そんな程度でしょ、それよりもっと大きなところでこう入る、円高の恩恵によって、少しいろんな戦略、世界に通用する戦略を一斉にいいタイミングで、出すことによって大きなお金が入ってくると、そうすると消費税今勝たなくてもいいようなお金の入り方があるけど、どこの政党も語ってないんですよ、これ。僕はそれはちょっとね、消費税のほかにこういうことを言うべきだと思いますけども、まあ、基本的に前例のないことはしたくないっていうのが根本にありますよね、インフレターゲットもそうですよね、もうすでに多くの国で明確なインフレターゲットっていうのが、語られて宣言されている今の時期に、はい、未だに日銀は 1% っていう低いターゲットに対して、I マイナスタンスしか取れてないんですよね、はい、だから今のその日本の政治情勢の中で、新しい政策、世界でも初めてと言えるような政策を積極的に打つような選択肢を取れる政党っていうのは、僕はあんまり期待できないなとは思うんです。ただだから既存の政策をいかに組み合わせるか、そしてその優先順位であるとか、その政策を打っていく順序っていうのをいかに合理的に設計するかっていうところを見せないとダメなのかな、それは原発から再生可能エネルギーに移っていく段階もそうだし、この不況からいかに脱出して安定成長路線に持っていくかっていう経済設計もそうだと思うんですね。まあ、アジアの安全保障についても同じです。あと非常に大きな問題になって今後も大きく TPP の問題ですね。僕はねこんなふうに思うんですね。TPP 僕は TPP の今の民主党の提案には反対ですよ。野田さんの言ってることには反対ですが、世界の経済自体がグローバル化して、そうそう、食料なんかももういろいろなオープンにしていかないとダメなようになってますね。でアメリカ主導の TPP だと食料の問題なんかよりはむしろ例えば金融とかね、銀行だとか、それから弁護士だとか、医療だとか、薬だとか、保険だとかね、そういうものを、まあ一部の人はアメリカがそれを日本の銀行の貯金を狙ってるなんていう人もいるけど、そういうところまで含めた貿易協定になってますね。はい、それでね、非常に大きな問題あると思うんです。僕はむしろ、関税を安くしながらお互いに共存共栄していくためには、アジアの各国ね、はい、中国も含めていいと思うんですけど、韓国とか中国とか台湾とかインドネシアとかね、そういうところの日本の身近なところと食料のね、お互いの融通し合うという、で日本が輸出できるものもあり、たくさんありますしね、そういう新しい自由貿易協定をアジアの中で考えていくっていうね、ことだったらばよかったんですけどね、ちょっと太平洋全体、オーストラリアもある、アメリカもある、でアメリカの利益のために進められてるっていうふうなところがあって、ちょっと不幸な展開だと思うんですけど、どうですか。僕はね、まあ、インターネットなりですね、イノベーションのおかげでほっといてもグローバリゼーションがこう進んで、特に僕は TPP 反対賛成というよりか、短期的には反対でも中長期的にはどうしてもこの日本という資源がない国家にとればですね、やっぱり自由貿易という民主主義、これが世界の平和の根底にあるとすると、本当に反対して日本が孤立した場合どうなるかということを考えなければいけないとか、安全保障のことを考えば
考えればやっぱりアメリカが最も信用する国というのは日本であるとすると、うん、ある程度アメリカに協力する必要があると思うんです、うん、で清水先生おっしゃったようにやっぱりアジアの中の FTA ですね、二国間の、ね、それを進めていくということと、もう一つ大事なのは日本の方向性としてアメリカにつくか中国につくかですね、うん、21世紀はアジア太平洋の時代だ、アジアの一員として日本はそこで自由貿易をやるという考え、あるいはアメリカの安全保障のことを考えてやるということ、もう一つはですね、僕はドイツですよ、EU の中心はドイツであって、そうですね、そうするとね、うん、ドイツと日本の産業構造というのは限りなく近いんですね、うん、で敗戦国であって、そして、原発反対であると、そうするとね、ドイツともっと近づくようなやり方、うん、でドイツはユーロが安くなったからドイツの付加価値の高い経済、自動車産業とかすごく伸びてますね、うん、で、あれはユーロが弱いからっていう、うん、で日本がどっぽでこうマネーサプラが、日本は、低いから、うん、どうしてもドルとユーロと日本円マネーサプライの関係だったね、日本円だけ高くなってる、そうすると、ユーロができる前1997年ぐらいの時点で、うん、実は1ユーロ1ドル100円という、うん、固定相場制みたいな考えがあったんですね、うん、僕はもうそういう考え方をもう一度やった方がいいと思いますね、うん、そうすると円安の方に向かって、うん、あんまりそのギャンブル性の経済を食い止めできると、うん、だから僕はそれが TPP とか語るよりか、うん、もっとその根本的なですね、ギャンブル的な経済を、グローバルの経済を是正するような方法を日本がもっと世界に発信すべきであるというふうに思うんですけどね。山田さんは今のテーマになっているような問題について何かご意見、そうですね、どうですか、まあ、他国間の貿易枠組みとかに関しては、うんうん、まず日本はその物とお金の流れに関してはかなり自由度が高くなってはいると思うんですが、人の流れに関して未だに非常に障壁が高いですよね。でこれだけ少子高齢化が進んで生産性が落ちている、そして世界に対して売れる商品というのの開発力が落ちている、そして内需も冷え込んだままであるといった時に、人を外から呼び込む政策っていうのも一つ大きな柱になっていいのではないかな、うんうん、だから国境をいかに開くかっていうことですね。それからもう一つは、まあ日本の若者がもっと海外に出ていくっていうこともあると思います。でそこで特にアジアとの間で、まあ、先ほど民間外交の話をしましたが、人をベースにした交流っていうのが生まれて、そこで新しい商売の関係っていうのも生まれてくると思うんですね。でその時には多分自由貿易を志向する人たちっていうのが双方に増えてくるだろうし、もうそうせざるを得ないようになっていくと思います。でそうすることで経済的にもアジアの各国と依存関係というか、協調関係っていうのが強まって、半ばEU に近いような経済的な連携っていうのを組まざるを得ないと、お互いに、信用供与し合うような関係っていうのが生まれた時に、安全保障上にもかなり有効な、ね、安定性をもたらす、効果があるのではないかなと。だから外交とか領土問題とかと経済って切り離せないものなんですよね。この問題についてはあまりその既存の政治家に期待できない部分だと思うんですけど、中野さんなんか学生さん教えておられて、テーマが世界的な視野でいろんなことを教えておられると思うんですが、今の学生さん、新しい若い世代がそういう目を世界に向けていくというような可能性はどうですか、広がってますか。いや、広がっていかなければいけないって、うん、おっしゃいましたようにですね、僕は TPP 反対ってそういうことなくて、うんうん、そこに適応できるグローバルな人材を作るということが大事だと思うんですね、うんうん、世界が、ね、広がってグローバリゼーションを進んでると。僕の大学でも特にゼミ生に関しては少なくともグローバルイングリッシュということで、うんうん、例えばアフリカとかですね、うん、夏休みに行って世界をこう見てきて、うん、世界の中の日本、うん、世界の中の京都をもっと見つめると、うん、で今就活にしてみても日本ってすごくいいんですね本当に、うん、今は悪くなったというけど韓国に比べても、うん、世界のダントツですね、うん、8割方が決まるっていうね、まあ、失業率 20% を超えてる国はザラにありますかね、うん、先進国でも、うん、そういう国との比較において日本はもっとその、うん、
教育面ですね、グローバルな教育、うん、そういうナレッジなるようですね、うん、知識を身につける、うんうん、そこが先決だと思いますけれども、あ、それはね、やはりあの先ほどの、大アメリカの大統領選挙の話とか、うん、それから若者の受け入れの話とかとも絡められると思うんですが、うんうん、アメリカってすごく階層化された社会ですよね。あ、そうですね。で、大統領候補2人は誰を代表しているのかっていうのがかなり明確ですよね、うんうん、ヒスパニックのこの、所得層の人たち は、うん、は誰に投票するかとか、うん、それはもうほとんどオバマ、ね、もう分かってるわけですよね、うん、はい、であのテキサス州の石油産業に関わってる、うん、あのお金持ちの人たちはとかって言ったら、うん、もうそれは決まってるわけですよね、うん、で日本でそういうふうな階層意識階級意識っていうのがどれだけあるか、うん、で少なくとも例えばあの去年おととしの、まあ、年越しあの、ね、のフリーターたちとか、うん、そういう、はい、あのいわゆるその非正規雇用とかって呼ばれてる人たち、うん、あるいはその職にもつけないような人たちっていうのは、うん、もしかしたら階級意識っていうのが生まれているのかもしれないけれども、9割方の、まあ、一応まともに仕事に就いてる人たちはやはり未だに中流意識っていうのが蔓延しているのではないかなと。自分をこの社会の中でどこに位置づけてどっちの方に向かいたいのかっていうことを常日頃考える機会っていうのがあまりにも少ないのではないかなという気はしますね。だから自分がどういう政治的な思考とか経済政策に対する思考性を持てばいいのかっていうことも選挙の時に争点を見せられてもどこに自分が位置づけられているのかっていうことが明確に意識できないという状況はあるのではないかなと思います。それは、まあ、アジアの中で日本が一体どういう位置にあるのかっていうことも明確に意識しづらいっていうことにもつながってるのかもしれない。あの韓国、あ、すいません、韓国 の、 あの大統領選のニュースを見てまして、はい、その若者 の、 あの就職率が 60% を切ってるとか、それからやっぱりあのその経済に関してもあの財閥の大企業のやっぱり独占的なその経済状況っていうのが非常にあの経済格差を生んでいるっていう、そういう、まあ、階級格差と言えるかもしれませんけど、やっぱり日本とそういう似てるのかなと思いきや全然あ違うんだという、あのどっちの代表がなるかで韓国もあの随分違うんじゃないかなっていうふうに拝見したんですけども、あの与党ハンナラ党ですか、うん、のその自由主義的経済とそれからもっと公平な社会をとおっしゃるこう野党の候補者の主張とどちらが大統領になるかっていうのも韓国 の、 あの未来っていうのも随分変わるんじゃないかな。いや、もしかしたら日本でも大統領選挙っていうものが導入されたら、うん、あるいは首長公選制っていうものが導入されたら、うん、全く違う状況が生まれるかもしれないですね。あ、それはありえますね。あの選択肢が2つしかないって言った時に、うん、そこは違いを明確にせざるを得ないですよね、うん、自然と明確になりますよね。で違わないと自分選ばれないんですもんね。そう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 、まあ、もちろん韓国の場合は都市部と農村部とか、うん、はい、北部と南部とかっていう地域的ななんていうかこう 対立じゃないけども意識差っていうのももちろんあります。まあ、それが日本以上に政治的にも、うん、あのまあ、あの民主化の過程でどちらに組みするかっていう、まあ、あの対立の構造があったりとか、それはアメリカでも南北戦争の頃からの、南と北っていうのは未だにやっぱりあると思うので、まあ、そういうことも含めて、まあ、日本があまりにもこう均質化してしまった社会、 そして実は本当は均質じゃないにもかかわらず均質であるかのような幻想を抱かされてる社会になってしまってるのかな。だからこそ例えば小選挙区、まあ後であの選挙制度の話になると思いますが、せっかく小選挙区を導入したのであれば小選挙区を貫徹するっていう、要するに比例代表みたいな不純物を混ぜないっていう方法も私はあるのかなというふうには思います。うん、まあ、韓国の大統領選なのね、そのシステムですが、はい、やっぱり、
どちらかね2つ、まあ、2大政党制みたいなこう出てきて、まあ、最初3人立ってて、ね、3人総理が固まっていると、ね、うん、だけど僕は任期がね5年とか4年とか決まってるというのはある意味ではいいと思うんです ね、 そうですね、世界のリーダーっていうのはねやっぱりそれで決まってるからそれなりのこう政策すると思うんですね、うん、で韓国の場合はやっぱりね1997、8年 の、 東アジアの経済危機で IMF が入ってそれで財閥みたいに強くなってものすごく格差が生まれたと、うんうん、ある意味でアメリカ式のやり方でいくから韓国の、まあ、要するに本当に貧富の格差が生まれた、うん、だから TPP をそのまま飲み込んだら日本も同じ道をたどるような気がするんですね。だからそこは注意しなければいけないことだと思うんですけれども、うん、本当ですね、はい、今東国原さんがなんかあの当選したっていう、数字が見えたような気がしたんですが、うん、東国原さんは近畿から出張ったんですかですかね、今パッと西村慎吾さんとかも出てましたね、はい、ああ、はい、そして、はい、あの中野さんに伺いたいのは、はい、やはりあの外交問題、はい、あそれよりは、はい、あの憲法、はい、あの自民党がもし第一党になったら国田さんがあれは比例代表近畿、うん、決まりですね、はいはい、あの憲法改正という問題が浮上すると思うんですけども、あのどうなんでしょうか、どんなふうにお考えですか。なんかね、僕はね5件か改憲かでそういう話するか、うん、僕はやっぱり、まあ、憲法9条のこと僕は国連にいたんでああいうの好きなんです、僕、うん、あの世界にこう、まあね、日本からメッセージされるという意味でいいんですけども、だけどやっぱり国際情勢がすごく変化してる中で、あのなんかその変化も必要かなと思うんですね。憲法とかそういう話じゃなくて、かたくなに何が起ころうともこれっていうのはものすごく怖いと思うんですね。だからあのやっぱり根本というか根っこは自分でちゃんと持ってて、状況によって変化するようなその柔軟性がやっぱり僕必要だと思いますね。あの、うん、憲法をあの、まあ、どういう憲法を作るにせよ自分たちでちゃんと投票して選んだ憲法であるっていうことを全ての世代が私は体験すべきだと思うんですよ、うん、だから少なくとも30年に一遍とかね、うん、見直して新しい直すべきところは直すっていうことを、うん、僕はもうなんか儀式のようにやってもいいのかなっていう気がするんですよね。60年以上もね、うん、同じ憲法でやり続けてるっていうこと自体が、うんうん、硬直してる証だし、うん、それをなぜ恐れるのかっていうことですよね、うん、どんな憲法になろうともまた変えることもできるんですよね。三権分立で例えば立法と行政司法ということでこうありますね。で今回最高裁判官ですかそれ、はいね、国民審査、ね、はい、それと同じように、ね、憲法もどうしたかというとね、むしろなんかというね、あのそういう方がまだ分かりやすい、だから人、分かりにくい、もうドイツの基本法なんてもう何遍改正してるか分かんないぐらいやってますし、アメリカだって修正条項山ほどありますよね。で日本は全くそれがないっていう、まあ、大体憲法改正だけじゃなくて国民投票ということをやったことがないんですよね、大統領制とかね。そうですね、なんか、うん、まああの憲法の条文を改正するかどうかというよりは、あのまあ、その自民党の安倍さんの主張っていうのは、自衛隊を国防軍にするっていうことと海外派兵をあの認めるっていう、この2つにポイントがあるわけですよね。で、まあ、その結果として憲法の条文変えるかどうかっていうのはまた別の問題ですけども、あのやっぱり国防軍っていうネーミングにすることとか、自衛隊という軍隊、割と強力な軍隊ですね、が、戦場に赴くということをどういうふうに考えるかっていう問題としてね、憲法の条文を改正するかどうかっていう問題じゃなしに、そういう問題として考えないといけない、そこのところに尖閣列島とか竹島とかも絡んできますからね。僕はむしろあの、まあ、自衛隊という、まあ、自衛隊でいいんですけども、あのカンボジアなんかで随分活躍したじゃないですか、
あのイランにも行きましたよね、はい、それで、まあ、世のため人のためというか世界のためにある程度一定の貢献をしてるっていうふうなことは、まあ、僕としてはね容認していいんじゃないか、もっと積極的にそういう、まあ、人道派遣みたいなことですか、に自衛隊活躍するっていうことはあってもいいんじゃないかと思うんだけれども、やっぱりね弾を撃ち合うっていう ね戦争するっていう、うん、ふうなことはとても考えの及ばない、か私が考える考えの中に入ってませんからね、うん、それを可能にするっていう、あの中国でも飛行機が尖閣列島の上飛んだらちょっとスッとかっていうことになって、それでじゃあどうなるのっていうふうに思うとね、非常に危険なあの考え方だっていう気がしますね、うん、これ安全保障の観点から見ますと、うん、覇権安定型で力でやるやり方、うん、次は勢力均衡型っていう、まあ、ローマの時代からずっとやっぱりバランスオブパワーという考え方があって、うん、次に集団的な安全保障という考え方があって、うん、最も進んだのが人間の安全保障とか協調的な安全保障とか言われまして、うん、それより進んだのが実はですね、カントが、イマニュエル・カントが言った永久平和論なんですね、うん、それはコミュニティとか国際連合とか地球全部包括的に考えるような枠組みは絶対必要なんですね。で、あのチンパンジー見てると人間もそう一部持ってるんですけど、徹底的に殺し合う性質ってあるんですね。やっぱり人間というのは当然ながらね、人類というのは戦争の歴史であったというふうに言えば徹底的に殺さないけれども、一部やっぱりそういう DNA というんですかね、うん、その相手を殺す、でそれを抑止するための方法というのはやっぱりリーグオブネーションかユナイテッドネーションズかですね、うん、あるいは今インターネットが済んだ時代ですから、うん、ソーシャルメディアを通じた新しい形の世界連邦構想とかですね、カントが再び今盛り返してきたと言われてるんですね。入江明さんとかも言われてるんですけども、このラジオカフェのこういうソーシャルなメディアなりも市民のメディアも実は武器を使って平和構築をするんでなくって、本当にこういうマスメディアとかコミュニケーションを通じた新しい人間の安全保障、これをもっと訴えれば僕はいいと思うんですね。まあ、おっしゃる通りですね、何か新しい動きの中でもっと積極的に、ね、国際的な協調する精神だとか、うん、あるいは国連をもっと重視するとかね、一時ありましたね、なんか国連が OK と言ったらば自衛隊の活動する場も広げてもいいとかっていう言った政治家もいますけども、やっぱり国連っていう機構をもっともっと日本の場合にはね重視して、いや僕も国連にいてですね、例えばウトロスガレさんが90年前半にですね、アジェンダフォーピースということで、予防外交とかピースメイキング、ピースキーピング、ピースビルディング言われたんですけれども、そのためにはですお金がいるんですね。みんなやっぱりね、主権安定、主権国家中心になってて、国連というところにやっぱりお金を出さないんですね、日本分担金世界2番目ですけども、日本は出してるじゃないですか、湾岸出してもそれはニューヨークの消防署よりか低いぐらいの額で、相対的にとんでもない低い額しか出してないんですね、世界の軍事費に比べれば国連の額なんて低いんですね、もっとそのマルチラテラルというか、もっとその世界のコミュニティを中心としたところに大きなお金があって、ブルーヘルメットである国連が活躍すれば、もっとこう世界安定するんですけど、その感覚はないんですね、まだ。勢力均衡型っていって相手と対する何かとかですね、集団的安全保障とか、まあ、そっちの方なんで、もう一歩進んだ具体的な、こと、理想はあるんですけども、理想と現実のギャップが多くて、それで一時カンボジアの話も赤瀬さんなり、あるいは小笠原先生、この前お会いしたんですけど、小笠原先生やられたこともやっぱりお金がないからうまくいかないんですね。まあ、それでもカンボジアはね、相当日本が課題ですことによって安定の方向に向かいましたからね、ああいう活動をもっと積極的にやることを考えてもいいんじゃないか。あんまり政治の場でそれは言われてないですね、今回言われてないですね。そういう考え方っていうのはどの国にもあまりないという気がするんですが、残念ながら、そうですね、今のところあんまりそういうのは見ませんっていうか、でも日本が例えばイラクへ自衛隊が行ってやってることって言ったら、ほとんど土建屋さんみたいなことやってるわけですよ。水道作ったり道作ったりとかね、はい、僕はブルーヘルメットもいいけど、イエローヘルメットで土建屋さんたちが何ていうか、ね、復興軍をね作って、日本列島強靭じゃなくて、戦車じゃなくてブルドーザーとね、
パワーシャベル持って行って、うんうん、日本のその土建技術を世界で発揮するみたいな、うんうんうん、そういうのを本格的にやってもいいと思うんですよね、うん、それをまあ守るために武装した、うん、あの行くばくかの人たちがあの行くっていうこともそれは必要かもしれない、うん、信号でも赤と青と黄色がありますからね、うん、安全保障も、うん、その、まあ、黄色ね黄色ね日本の黄色、うん、あるいは僕は空間開発計画って作りましてですね、うん、北朝鮮問題を語るにあたってこの北東アジアに、すごく大きなインフラ整備ですね、うん、道路鉄道、うん、通信網とかそれをすることによって市民との人との交流が深まったり、うん、そういうことをその社会資本整備ですよです、ね、安全保障としての社会資本整備、うんを考える自衛隊よりか僕はそっちの方が大事だと思うんです、ね、北朝鮮に行かれた住み先生北朝鮮に行きましてねで、はいでまあ、北朝鮮のニュースで今盛んにあれしてますけども北朝鮮はインフラがないんだけどわずかに残ってるインフラはあの日本が満州に攻めてきた時に鉄道なんかを、はい、あの釜山から、はい、あのピョンヤン経由、はい、ピョンヤン経由で満州まで繋いだんですね、はい。その時の線路がそのまま枕木とか線路が残ってるわけです。はい、でその上をその時のまだ汽車の残りもあるっていう、ね。ありますね。だから僕はもっともっとね、日本が北朝鮮に援助して、北朝鮮の庶民の苦難を救うべきだと思うんですね。あれ、いつもお米が足りなくなる、食べ物が足りなくなるのは、堤防がないから、そうですね、雨が降ったら溢れるでしょ、はい、そうすると作物が全部パンになる。で、ところどころに日本が戦争中作った線路があったり、おそらく電信柱なんかもね、まだ当時のものが残ってるようなひょろひょろした電信柱、木の立ってますよ、はい、だから、うんと、あれするべきだっていう、援助するべきだというふうに僕は思いますね。うん、そうですね。まあ、何よりも平和の礎は、まあ、繁栄ですからね。うん、うん、豊かになれば戦おうという気持ちも。うんうん薄れるっていうのはこの国を見ればわかるわけ で外へ出ていきたいっていう気持ちは豊かさが衰えてるって感じてるからこそなんですよね、うん、我々も我々が話してる安全保障のリベラルな考え方、うん、どこの政党がそれを言ってるんでしょうかね、うん、今パッと見たけど全然まあダメですね、まあ、北朝鮮は論外っていうね、うん、ロケット打ち上げたり、うんなんかしてるからもうダメな国だって経済制裁だっていうことになってるけど僕はねにもかかわらずやっぱりそういうところに対する積極的な援助をして人々の苦難を救うとそうですねでその中で、国際社会にね迎え入れるような基盤ができると思うんですそれに日本が一番責任あるんですよ、うん、近いということもあるし ね、 そうですね、あるし、うん、日本は敗戦国であるにもかかわらず、うん、戦後10年足らずで宇宙開発と原子力開発が認められたんですよね、うんうんうん、そうやって我々はこの繁栄を築いてきた、うん、共産主義振り込み政策のおかげだと思うんですよ、そうなんですよ、うんうん、はい、どうぞ。いえいえ、アジアを旅行しますと、やはりその日本が ODA で作ったようなベトナムもそうですけれどもそういう、いろんな道路であるとかいろんなものがあるんですが最近のニュースでその ODA を民間にやはり任せると非常にきめの細かい本当に必要なものが賄えるんじゃないかというふうなそういう意見っていうのがあったんですけどもやっぱりそういう日本のできること、得意なことっていうのはそういうことなんじゃないかなというふうに思うんですがさあ、時間が、とりあえずちょっと第一部、はい、第一部終わりの時間が近づいてまいりましたが、はい、今出ています数字は民主党が32、自民党が195、それから未来の党が4、少ないですね、はい、維新が31と、これがみんな11っていうのは結構検討してるんじゃないですか。あ、みんなの党11、うんうん、それは結構なことかと思いますが、はい、はい、あれですよ、中野さんには後ほどその核の問題も、はい、伺いたいなと思うんですが、うん、はいはい、あともう一つね、選挙で話題にならなかった沖縄の問題っていうのもね、うん、あるんですね、はい、そうですね、はい、そしてこの放送は後ほど9時11分に21時11分にまたお届けします。
続き特別番組ラジオカフェ総選挙ジャーナルをお届けします。コメンテーターは国際メディアアナリスト、住井隆夫さん、そして市民空間京都代表山田昭弘さん、龍谷大学社会学部教授でいらっしゃる中野、保さん、よろしくお願いします。さあ、まず開票状況からお伝えします。京都はまず1区が伊吹文明さん当確、それからまだ開票率ゼロです。開票率ゼロですが一応当確が出ております。 NHK も大新聞もみんな当確してる、はい、ほぼ間違いない、はい、結果であろうと思います。そして2区が、前原誠司さん、そして5区の谷垣貞一さんが、まあ、当確が出ています、うん、あれも当確が国田さんが比例区で当確って出ました、ね、ああそうですね、はい、はい、まあ、いずれにしましても、自民の優勢というのは変わりないようです、はい、さあ、先ほどですね、若者の投票行動というのが話題になりましたけれども、ラジオカフェでも、若者の大学生の選挙の特別番組を制作しました。はい、そこで、ラジオカフェの町田都知事から報告があります。よろしくお願いします。はい、町田です、どうも。ですね、この前大学生のですね、この投票率が低いというのをなんとかしたらどうかということで、龍谷大の学生さんに呼びかけたところですね、まあ、やりましょうという形になってですね、でその時に一体その皆学生さんの周りがですね、どういうふうな学生が今回の選挙で関心持ってるのか、投票行くのか行かないのかというのをまず調査してもらえませんかということで頼んだら、なんと調査してくれたんですね。で、大学内でアンケート調査を164人の人が回答したんです。学生さん、大学生が大学生に、うん、インタビューしたんですね。何学部ですか、いやいや、もう全部、はい、学生さんはね、主にそのスタッフの学生さんは政策学部の学生さんと文学部の学生さんという本生部隊です、はい、それでですね、まず投票に行きますか行かないですかというアンケート調査の結果、164人が回答して、そのうち行くと答えた人がなんと126人、 77% が投票に行くという回答してるんですね。でこれは聞き方が悪かったんでしょうね、うん、なんか異常ですよ、ね、ただね、ただその現状と違いますね。学生さんもね言ってたんですが、はい、ただ行くという意思表示はあるけども、はい、実際に行動、はい、投票行動につながるかどうかはまた別の問題ということなんですよ、はい、でそれでその投票率が低いのはなぜかということを議論した中で出てきたのが、ね、やっぱり面倒くさいと、投票行くのがね、うんうん、非常に面倒だと。なんで面倒かというと、投票所がどこにあるのかわからないとか、ね、うん、あるいはクラブやってるとですね、その日程を変更してまでなかなか行けないということとか、うん、あるいはその出身、遠くから他府県から来られてる場合ですね、不在投票するのはなかなか面倒だ、手続きはどうしたらいいかわからんとかですね、そういうことがいわゆる理由になってるということでした。もう一つはですね、期日前投票とか不在投票の仕組みやり方がね、本当によくわからないという理由が。もう一つ意外なのはですね、この選挙の報道あるいはマニフェストを見ても難しくてわからないという声も出てるということが理由に挙げられてました。それでその後学生さんたちが、そしたらどうしたら学生の投票率が上げられるのかということを議論した中で面白いのが、ね、出てきたんですよ。で一つはですね、投票に行ったら何かプレゼント欲しいと、なんか出たらな、今時ですね、うん、で現にね調べたらしいんですけど、韓国ではなんと投票に行くと博物館のチケットがもらえるそうです。そんなのご存知ですか皆さん。いや知りませんね。商店街などでそういう取り組みをしたという話は以前聞いたことがありますけども、韓国ではそういう例があるらしいんです。宝くじかなんかやればいいと思います。それこそ1万人1人ぐらいすごい大きなお金が当たるみたいなですね、特に若者の中心としてね、確かにいいかもしれません、ね、うん、もう一つは大学の講義の中にですね、やっぱり選挙の ABC、本当にこの基礎からですね、そういう授業が講義があってもいいんではないかというふうに言ってました。特に20歳になった学生さん対象にですね、はい、やってほしいという声がありました。これは積極的な意見ですね、うん、で3つ目はですね、投票所を大学のキャンパス内に設けてほしい。それはいい意見ですね。これ確実に投票率、うん、いいんですよ。
それでなんとその次は面白いんですよ。で各 大学でね投票率の対抗戦をやったらどうかと。あまあそれはいう意見まで出たんですよ。そうすると投票率が上がるんじゃないかという意見が出てました。それからもう一つは最後ですが、コンビニでも投票できるようにしてほしいと。これも学生さんらしい。これいいですね。なんかそのような意見は聞いたことありますね、うんうんうん、ですからずっと聞いててですね、本当にこの日本の投票欄に選挙制度が非常にこう複雑で、本当にこう気楽に行けるということではないということがですね、学生さんたちには映っているということで、ここをやはり今後、日本の選挙制度あるいはそういう投票の仕組みなんかを考えていく必要があるのではないかなということを私担当して感じました。パソコンで投票じゃなかったですか。インターネットを通じてソーシャルメディア、今だったらスマホで投票ありました。ネット投票ね。ネット投票、これも、まあ、本人確認が難しい、はい、難しいということですね。いう、はい、だからそういう意見も大いに我々は改善していく上で参考にしたらどうかなというふうに思いました、うん、若者が 70% 投票に行けばものすごく変わるでしょうね。それは変わりますね、はい、ありがとうございました、うん、大変革、町田俊さんでした、はい、でも町田さん、ありがとうございましたと言った割に最初に説明に行かれた時に、あ、学生関心なさそうやっていうふうにおっしゃってましたが、うんうん、そのあたりの第一印象は覆されましたか、うん、いや複雑だと思うんですね。やはり選挙ということに対してね、やはりねこういう意見があったんですよ。もうマニフェスト見たってね、話聞いたってなんかね若い者の意見が全然、ね、反映されてないと、うん、まあそれはそうだね、うん、マニフェスト見たってみんなお年寄りばっかりだ、うん、高齢者向きばっかりだと、こういうふうな声がね結構返ってきたんですよ、うんうん、だからその積極的な学生さんはだから我々は投票行かなあかんねやというふうに言ってましたね。そういう社会を変えるためにということですね。行かない理由っていうのは、はい、こう疎外感とかですね、自分の一票で変わるって思わないんですね。だけど一票は一票ですからね、すごい勉強して考えても一票、全く考えない人に言われてパッと入れた一票と同じ、民主主義というのはある意味では不思議なんですね。前回の衆議院選挙 のやっぱり政権交代はやっぱり一票が生きるんだっていうそういう、こう表明そういう選挙だったんじゃないかなと、国民が意識したと、自分たちの一票で、ね、世の中が変えようっていう、日本は変わらないだろうっていう意見も多かったんですけども、やっぱり変えることができたっていうのは私たちにはすごくいい勉強だったと、だけどそのマニフェスト嘘ついてましたからね。それが今回選挙に、まあ、マニフェストほとんど、まあ、嘘みたいなもんですけどね、それは実現しなかったから嘘になったと、うんうん、まあ、消費税にしてみてもあれ嘘を書いたと思いますけどね、明らかに、まあ、最初はそうしようと思ったんだと思うんですけども、うん、結局実行しなかったということはそれが嘘だったということですよね、うん、まあ、そういうことですね、はい、一つだけ報告して終わります、はい、一つはその放送では5人の学生さんたちがそれを調査結果を踏まえて発言して20分の番組作ったんですが、そのやる中で結果的に初め3人の人は投票行く、2人は投票まで行かない言ってたんですが、最終的にその2人も行くということで5人とも投票行きますという形になったということは、本当にこの番組をやってですね非常に良かったなと。で、うん、だから今後結果をまた番組にしようかという話もしてますので、だからそういう点では学生さんは本当に真剣に考える学生さんが増えてきてるなという感じは私は持ちました、うん、はいはい、はい、ありがとうございました、はいはい、ちょっとここでいいですか、はい、全国市がいろいろ集計している当選確実っていうかね、当選者の数が分かりましたので、あ、ちょっとお伝えしましょう、はい、すみさんお願いします、民主党37、国民新党0、自民党233、公明党26、はい、未来7、社民1、第一1、維新29、みんな10、共産7、無所属3、354議席大体確定しつつあると、まだ残りは126あるということです。そうですか、はい、予想以上に国民は民主党に厳しい審判を下したっていう、やっぱりそういう数字ですよね。まあ230ありましたからね、はい、
維新の会と、まあ、数は争ってるっていうそういう、まあ、数字なんですけども、石破さんが、どうなんでしょう、あの無理に厳しい顔をしているかなっていう本当は笑いたいっていう感じなんですけども、はい、あのさ、前半で争点のお話がありましたが、私はやっぱりあのエネルギー政策に一番注目したんですけども、なぜかと申しますと、やっぱりあの人間の安全、があって初めてそういう経済も成り立つと、社会保障っていうのもあの就職活動も全て生きていてこそ、あの通常の社会生活を営めてこそそういうことが、成り立つというふうに思うので、やっぱり今 の, あのいろんな福島の方のお話を伺ったりという中で、あのその原発政策をやっぱりはっきり打ち出す、党にあの期待したいなというふうな、そんなことがあったんですけども、で自民党がこうどうやら第一党になるということで、気になるのがあの中野さん、結構中曽根さんとかああいう方も、安倍さんもそうなんですけども、その、原発をなくすとそういう、核に対するあの日本の技術力が衰退して、あの日本の安全が、損なわれるという、そういう核と原発を結びつけてなくすわけにはいかないという議論があったかと思うんですけども、そのあたりはどんなふうに思われますか。うん、まあ、核っていうのは、核って MA、ミューチャルアシュラルディストラクションって、核を持ってるから核を撃たれないみたいですね、はい、そこにその考え方って、まあ、まあ、抑止戦略ね、これはもう間違ってますね完全に、はい、新たな何か必要な時に、あの地震大国であるねこの日本において、全く福島第一原発も全く何もやってない状況で、もう一度大きな地震が発生した場合に、これね、世界のこう例えば保障問題とか、例えばアメリカの弁護士が出てきて、これはね本当にそのカリフォルニアの漁業が、ね、からね、大損害を被ったって言われた時に、うんうん、と言われた時に、日本1対190何カ国敵に回してやった場合に、日本の今あるその個人の金融資産も全部捉えてしまう可能性もあるし、今ねエネルギー政策がどうなってるかというよりか、僕はやはり日本の日の丸自体がね、国旗自体がソーラーエナジーですからね、ドイツと同じように徹底的にソーラーエナジーね、日本のこの日の丸見てくださいと、ソーラーエナジーを徹底的にやるような、あの新たにそこで雇用創出できるようなことをね、もっと明確に言えばいいと思います。そう、未来の党もそうですわ、太陽の象徴、うん、アマテラス、大神、それはそれはソーラーですよ、伊勢神宮にお参りをする、お参りしてソーラーで、勝負かけると、安倍さんは、はい、太陽を拝むべきなんですよ、うん、だからそのためにも、うん、あのどういうふうにその今までの原発政策、原子力政策っていうのをソフトランディングさせていくのかっていうプロセスが問題だったわけですよね、うんうん、で当然その安心安全は欲しい、だけど安心安全の一方には安定的なエネルギー供給っていうのもあるわけですよ。でそれをいかに切れ目なく確実にある着地点に持っていくのか、で着地点に関してはどの党もほぼ同じことは言っている、できるだけ原子力発電っていうのは、ただ同じですよねみんなって言ってる割に、いや腹の底で思ってることっていうのはそれは違いますよ、はい、で核武装の可能性をも残したいっていうのは明らかですからね、明らかですからね、はい、でそれは別の選択ですよ、それは核武装するのかどうかっていうのはその時になったらものすごい議論になるに違いないし、その時に我々がどういう選択をするか、それこそこれは総選挙にかけられることになるでしょう、うん、うん、だけどそれは今議論すべきことでは私はないと思ってる。あ、そうなんですか。これまで原発を山ほど作ってきたんですよ。その選択を我々してきたんです。その責任は我々も分有してるわけですから、その原発で作られた電気を湯水のように使ってきたのは私たちなので、だから それを変えていくのであれば、私たちがどれだけの痛みを分かち合えるのかっていう議論をしなくちゃいけない。それは都市部でエネルギーを消費している我々も、そして原発を誘致したりその被害を被ったそれぞれの地方の人たちも、それぞれの立場でコミットしているわけですから、単純にやめよう、求めない、あの再起動しないでおこうっていうだけでは済まないと僕は思います。
あの原発の問題での一つの焦点はあの使用済み核燃料、核燃料サイクルの問題ですね。これにきちっと触れてるようなところってのは少ないですから、うん、まあ、あの脱原発っていうのをはっきり言ってるようなところは早くあの今のなんていうんですか、あの核燃料サイクルに趣旨を打つべきだというふうに言ってるんだけど、そこから先山のように残った核廃棄物っていうこの処理の問題っていうのはまだ分かんないですよ、政治家には。技術的に確立されていませんからね、うん、一部の国でなんか地下に埋めるフィンランドですか、あの設備がようやくできたっていう、地震国日本ではありえないことですよね。だから日本あのシベリアに埋めたらどうかという意見なんかもあったりして、これからの論議としては一つは 今被害を受けている人たちのね、どういうふうにあの助けていくかという問題と、うんと先ですけど核燃料サイクルに歯止めを加えて、処理を考えるとで今いうことがないと、もうニッチもサッチもいかない。なんか自民党は将来あれですか、持続可能な電あのエネルギー構成にすると、まあ、その割合を後ほど考えるという、うん、そういうやっぱり曖昧な表現なんですけれども、うんうん、持続可能っていうのはどういう状況なのかっていう、うん、はい、なんか経済中心に考えてるということですね、うん、そうですね、うん、はい、まあまた、ただそれはある意味ではその経済が 原子力政策、エネルギー政策以上に国民の関心事であったっていうふうにも受け止められる選挙結果ではあると思います、ね、うんうん、そうですね。だからそのなんか円安株高、株高に誘導する金融政策っていうのを日銀を強力に指導して進めるっていうことを明確にしているのは自民党だけって言えるので、うん、分かりやすいです ね、まあ、そう、そこは非常に分かりやすいと思います。はい、分かりました、ですね、選挙制度の話をする時間がなくなってしまいました、ね、いえいえ、この番組は臨機応変にさせていただきますので、はい、ジャーナリズムがご専門のお二人、すみさんと中野さんに今回のその選挙報道のあり方について何か気になった点っていうのはあるでしょうか。まず住さんから。私たちはね、いろいろ放送の関係しているいくつかの団体が選挙にあたって、今回の選挙と特殊な選挙ですからね、政党の数が11もあって 12ですか、はい、李剛衆参があって、どういう報道をするかっていうことについて NHK とかメディアの各社に申し入れしたんですよ。でまあ、月並みですけども公平、差を貫くことということと、うん、それから争点についてちゃんと報道すること、からまあ、僕の直接関係しているところではもう一つね、候補者っていい加減なことを言って嘘って言うとおかしいけどいい加減なことを言うから、それを演説とか発言を検証する、うん、体制を作れと、はい、まあ、アメリカでは全部しましたね。大統領のディベートの時なんかにすぐ検証して、うん、あなた言ったことは間違いだってロムニーが怒られたりしてますが、そういう検証すべきだっていう申し入れしたんですけどね。で僕はまあ、世間ではマスコミの報道はダメだって言うけども、例えばテレビでもテレビ朝日の報道ステーションとか、それから日本テレビのニュースゼロとか、それから TBS のニュース23とかね、割とやってるんですね。きちっと党首討論もやってるし、一人ずつ党首呼んできて長時間やっぱインタビューするとか、それから争点について報道ステーションやニュースゼロは重要な今こうテーマになってるようなこと全部一つ一つ一回一回やってました。工事が始まる直前までねやってましたからね、僕はよくやってたと思うんです、ただね問題はね NHK なんですね、はい、NHK のニュース9ちょっと調べたんですけどね、争点についてきちっとして分析したりする枠っていうか連載みたいなのねニュース9やってないんですよ、うん、全然やってないんです。政治家っていうか党首を呼んできて討論するっていうのはやりましたけどね、インタビューなんかやりましたけど、だからね
通常の報道の枠の中でしかやってないから NHK の報道が非常に見劣りした選挙報道としてはまあやってないに等しいようなのでね、非常に違和感を感じましたね。これは公共放送として最も大事なところで、選挙の争点について取り組まなかったのはね、怠慢の組織を免けない。民放の夜のニュースは割とちゃんとやってたというふうに僕は思うんですが、皆さんに見られてない、ニュース9ほどは見られてないっていうこともあって残念は残念ですね。そんなふうに思う。ただもう一つの問題として、大きな問題としてはね、一つあったんですね。なんだっけな、僕のところにもある大手の新聞社から電話調査でかかってきた時にね、聞かれたんですけども、たくさんの質問の中で、あなたは野田、安倍、それから維新の会の石原、3人のうち誰が首相としてふさわしいと思いますかっていう質問なわけよ。で、まあ、聞いてきてる相手に喧嘩してもしょうがないか、ふさわしい人はいませんって言ったけどね、これは甚だしいやっぱり世論誘導ですね。世論誘導ですね。もっと公平な聞き方があるんだけど、で、それが新聞に載ったりなんかしてる、で、テレビの番組で流れたりしてますからね、これは非常にもよ、やっぱりマスメディアの中で二大政党論っていう感じがね、抜けてないと思うんですね。だから3人を選んでいく。一番最初は2人だけだったんです。途中から石原区はあったんだけどね、どっちを選びますか、安倍と野田をどっち選びますかっていうので、安倍が何パーセント、野田が何パーセント、分からないが何パーセントっていう報道もありましてね、これはちょっと後でもいいから問題にすべきだなというふうに私は思います。僕はそもそもメディアに問題あると思うのは世論調査っていうですね、はい、今回何度も出ましたよね。そう、出ましたね。ポピュリズムっていうかですね、大衆中心とした世論調査 で、で日本人の特徴はやっぱりこう強いところについていくというですね、そういう特徴がやっぱりある、でもう一つ本来 の世論っていうのは、すごいリーダーがやっぱり明確に世界に通用するビジョンを投げかけてね、そこにこうついていくという、でそれが僕本当の世論であると思うんですけど、もう一方ですね、なんていうかな、やっぱりメディアの目的というのは少しでも視聴率を上げるとかですね、新聞ちょっと読んでもらおうとか、そういう意図がありますね、メディアには、でそうすると空気を作り出すんです、メディアが、国民が空気を作り出すか、メディアが一斉に空気を作り出すかという問題が出てきたときに、大事なのは僕はメディアのリテラシーというか、それぞれそのオーディエンスという我々が一歩から来るマスメディアに対してそれを解読する能力、僕は大学でも一生懸命、だから哲学的な2500年の哲学思想によってベーコンの4つの考え方、偏見とか主観とかですね、見聞、そして権威を捨てて考えるとかですね、メディアにはメディアは真実と噂と嘘しか伝えないと、そこで自分で考えなあかんとかですね、あるいは本質的理由、現実的理由、道義的理由、発表された理由、いろんな角度からメディアをリテラシーする、クリティカルに分析する能力が必要だ、学生にはそう言うんですけれども、一般の人々がそういうことできないんで、ただメディアの怖いのは、その人が言ってることの内容よりか、その人の表情とかネクタイとか、それでなんかこう空気を作り出す、これメディアの力を持ってますね、この人をすごく露出させることによって出てきたり、やっぱり全てのメディアというのは編集されたものですから、ありますから、スポンサーがついてて、そこでなんかこうメディアが国民をこう踊らしてるか、あるいは政治家も官僚も財界もメディアに弱いですね、あるいはそこにそういうマスメディアに対抗するソーシャルメディアが出てきて、ソーシャルメディアがまだ未熟であると。で日本のソーシャルメディアの特徴っていうのは、すごく匿名主義っていうか、日本というのは世界に比べてフェイスブックの、そのやってる人は少ないんですよ、割合は。ツイッターとかが多いというのは、日本というのは自分の名前出さずに、新聞でもそうです、署名入り記事が少なくて、みんながこう分からないような形でこういうふうに出しますね、そうするとね、なんかこう空気を誰かが作り出してるような感じがしてならないんですね。でまあ、答えはですね、それぞれやっぱり考える能力というけれども、それぞれメディアで考えなければいけないけど、あんまりにも情報が多すぎると、あんまりにも忙しくなって、結局は何かに
体制についてしまうというのがですね、うん、まあ、今回の選挙の結果でもですね、なんとなくそういう、そうですね、うん、ことが出てるかなというふうに分析するんですけど、確かにおっしゃったように今回はね、まあ、いろんな特殊な事情もあったんだけども、あの選挙をやるっていうことになってから公示までの間にね、各新聞社が少なくとも3回はね世論調査やって発表してるんです、はいはい、で4回目は公示以降のやつは発表しないでね、はい、あの隠してあって、あるんですけどね、でそれで、結局そのムードを作ったというかね、うん、世論を作ったというか、非常にそのそういう影響を与えた罪悪っていうのは、あの世論調査の罪悪ってのは大きいと思います。大きいですね。2000人ぐらいでしょ、電話調査でしょ。そうです電話も最近は多国化してるから、あの電話のない人もいるし、ね、ほとんどないと思います。若い人は携帯ですよ、電話なくて。携帯でしょ、それからネットもやってるわけだし、はい、インターネットもやってる、 iPad も持ってるんだけど、電話に頼って2000人ぐらいでね、の調査でおざなりにやったやつを次々に、1週間を引きに発表していくっていうやり方で、結局今度のムードができたムードですね。で実際選挙行く人というのは50平均50何歳ですからね、うん、そこが僕大きな焦点だと思いますけど、うん、もっとこう、ソーシャルメディアとかインターネットを通じてやれば、うん、違う結果が出ると思うんですけど、はいはい、まあ、世論調査の あり方っていうのも本当に問われた今回の選挙なんですけど、うん、ちょうどソーシャルメディアというお話がありましたので、インターネットと選挙というお話をしたいと思うんですが、ですね、初めての党首討論が あれはニコニコ動画で行われた、あの件についてはいかがでしょうか。まずあれは、うん、画期的という人もあるし、うん、それは第一歩なのでしょうか。まあ党首討論で揃って割と長時間やったっていうのはニコニコ動画の場合と、その直後に行われた特派員協会のね、やつですね。欠席した人が1、2名いるんだけれども、でだからまあ党首討論という形をとってで、ニコニコ動画が先行したんだけど、ただね、インターネットの活用という意味では前回の選挙の方がもっと活発だった。今回はやっぱり公職選挙法に対する配慮があってね、公職選挙法でインターネットを選挙に活用するということは基本的には選挙違反になるということがあったもんですから、各候補者陣営そのもの、政党そのものが自粛した。で、まあ、ツイッターなんかでいろいろつぶやいた人は多いんだけど、まあ、今テレビの画面に出てる橋本さんなんかはツイッターは続けたということですよね。続けて、厳密に言うとね、候補者じゃないからできたんですね。そうですね。弱点っていうか隙間をついたんだと思うんですけどね、はい、選挙違反にならないけど、候補者だったらもう完全に選挙違反で、なんか刑罰の対象ですね。なぜそうなるんでしょうかね。例えば官僚がやっぱりそう全部その法律なりですね、うんうん、制度作ってたら、うん、要するに前例主義なんでそれを崩さないと、うん、それだメディアっていうのはソーシャルメディアって新しいもんですから、うんうん、そういうことを排除するという、うん、やっぱり新しく変化することに対するアンチ、うん、まあね、定説、韓国の大統領選挙は今回からインターネットが、解禁されたというふうに聞きましたが、うん、アメリカの大統領選挙なんかの今回はすごかったですよ。えらい違いですね。インターネット専門のコンサルタントが各陣営についてね、はい、でネットで有権者に呼びかける、割と選挙活動そのものは自由ですから、呼びかけるとか手紙出すとかメール出すとか、あるいはその情報を収集して前の選挙ではこの人はどうだったとか、投票行動なんかも全部分析してアタックして、それはね、ロムニーよりオバマ陣営がすごかったんです。だからアメリカではサイバー選挙元年みたいな感じでね、選挙結果を左右したんですね。そうなんですか。オバマが僅差だけど勝ったっていうのはその影響も非常に大きい
です。それは日本流に言うとドブ板選挙とも言えるという、誰かが言ったような気がするんですが、そうなんでしょうか。その集めた情報をもとにして、最終的には尋ねていって、ね、一人一人に対してと期日前投票ができるから今から選挙に行きましょうみたいな、はい、話をして連れ出すとかね、うん、いうところまで行きましたからね、はい、選挙活動が非常に制限されてるっていう公職選挙法の問題は大きいですね。そうですね、はい、うん、あのインターネットはやはり今の時代はあの解禁いいねとするべきだという、うん、なかなか洒落たこう込み出しを、うん、あの新聞の込み出しを見ましたけども、うんうん、そのインターネット選挙において解禁にいいねを押そうと、いいですね、それはね。それはなかなか、うん、あの洒落た、Twitter かFacebook的でちゃんと押した人誰か分かるという、うん、はい、まあ分かればダメかな。それにあの政党支持なんかもインターネットで、うん、ヤフーとかインターネット系でやった世論調査の結果と、うんうん、新聞やテレビがやった結果と非常に大きく違いましたからね、うんうんうん、はい、ソーシャルで言えばね、こう選挙にこう 票、まあ、投票するということはですね、考えるという意味ですかね。4年に1回ぐらいじっくりこう、うんうん、日本のその方向性とかやっぱ考えるためにはね、全員やっぱりね、うん、その本当に単なる一票ということも大事だけど、同時に考えるということ大事ですね、うん、本当に、ね、日本の将来を左右するみたいな、はい、そういう分岐点に今あるんで、それぞれ考えなければとんでもないことになるという、そうですね、大事だと思いますね。だからそのためにもう、はい、そのための時間っていうのが必要なんですよね、うん、投票までの時間が、うん、考え情報が、うんうん、さまざまなところから行き交い、自分のところに集まり、それを咀嚼した上で自分の考えっていうものも自分のメディアを通じて他の人に伝えることができるっていう。で、まあアメリカのその大統領選挙とかでネットを使ってっていうのは、もちろん各陣営が組織的にやる部分もありますが、それぞれの支持者たちが自分の周りの人たちに呼びかけるっていう行動がすごく強くありますよね。でそれはあのインターネットのソーシャルメディアがある前から、アメリカの選挙っていうのはボランタリーに自分たちが支持する、まあ政党というかために選挙運動するんだよね、それぞれの地域の時間があるからできるとも言えますよね。っていうか、それが面白いからなんですよ、ゲームとして。で、あの例えば60年代の終わりから70年代の初めにかけて、都市部で公明党とか共産党とかがすごく票を伸ばした時期がありました。その頃っていうのは本当に地域に政党が入っていって、奥さんたちおじさんたちにを引き込むっていうことをすごく積極的にやったんですよね。でそれによって、ボランタリーにその選挙に参加し、周りの人たちに、呼びかける奥さんたちとか、商店主さんたちとかっていうのが支えになって、公明党や共産党やあるいは民社党ですよね、かつてはね、っていうような政党が都市部である程度の地盤を持ち得たわけです。でそういう時代から、その普通の人々が選挙っていうものに直接関わらない時代に、いつの時代からか、80年代に入る頃からもう明らかに変わってしまって、選挙っていうのが選挙屋さんのものになってしまったわけですね。ビラやポスターなんかみんなね、証紙貼りますからね、そういう選挙事務所でないと発行できないっていうことになってるから、ね、そう、まあ、あの公職選挙法の縛りが非常にきつくなった。でそれはやっぱり自民党が、多数を占めてた時代に公職選挙法をの縛りをきつくすることによって、あるいはその運用をきつくすることによって、選挙運動の自由度っていうのを下げていったっていう経過はあると思います、うん、そして相変わらず議員さんたちはお年を召した方が多いので、ネットリテラシーはまあ到底高いとは言えない方々がおられますし、だから若い人たちの投票行動っていうのに恐れを抱いている保守的な議員さんも多々おられるであろうというふうには思います。インターネットの開放はやはりそういう投票率、若者 の投票行動にもつながるものですから、それはつながると思いますし、彼らの票読みが非常に難しくなるということがまずあると思います、ね、まあ、でも本来あるべき姿なんじゃないかなという気はします、ね、まあ、あの情報の流通とそれから共有っていうのをより自由にするっていうのは、それはあの TPP にも通じますが、国内においても政治においても自由化していくっていうことは、もうこれは自然の流れ
だと思いますし、ほっといてもやっぱり今回の選挙でも私のフェイスブックのタイムラインにも、あのいっぱいそういう直接は少ない、どの党っていうのは少ないですが、自分の意見を書き込んだ、ね、投稿がいっぱい来ます、うん、でそれに私もいいねすることもあります。だそういうふうなことが積み重なって、まあ、結局はなし崩し的に公選法が変わらなかったとしても実態的にそれは進んでいかざるを得ない、でどっかの時点で公職選挙法もそれを追認せざるを得ないっていう時が来るはずです。それは次回の選挙であってもいいと思うんですけれども、さあ、あの選挙制度の話が出たところで、ゼロ増5減を先行させたという、今回の選挙なんですが、選挙制度についてすみさん、ですから、今の小選挙区制をね、が非常に大きな問題あると思うんですよ。あの多様な意見を反映しないから、あの、そうですね、1か0ですからね、うん、だから力のある大きな政党が勝って、少数意見がどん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 、あのなんていうのかな、一旦少数に落ちるとどんどん果てしなく少数になるという感じでね、うん、言ってますから、小選挙区制、まあ一応比例代表制もあるんだというふうなことにはなってるけれども、基本的に小選挙区制ですから、日本の場合にこれをやっぱり変えるという必要がありますね。ありますね。そうするとやっぱり少数意見を反映する、うん、ということができますから、あの比例代表制って併用っていうか、小選挙区制の国っていうのは少ないんですよ。カナダ、インド、イギリス、アメリカぐらいで、ですね。フランスは小選挙区制だけども、最後の段階で決選投票の方式がありますから、ちょっと修正ができるんですね。だから小選挙区制の場合には単に民意が反映されないだけじゃなくて、逆転する場合もありますからね。民意は多いけど、アメリカの今議会がそうですね。そうですね。共和党が多数になってるけど、うん、投票の得票数で言うと民主党の方が多いっていうね、うん、ことになってるっていう、そういうこともありますから、選挙区制度を変える。で、なんか議員が多いから減らそうって言ってるでしょ。うん、だから日本の議員は、ね、多くないんですよ。調べましたらね、日本のはね、下から2番目かなんかなんです。1000人あたり。国民に対して、はい。1000人あたりの人数に対してね。うん、国政ではそうでしょう。国政でそうです。府議とかですね、うん、そういうところ入れたら結構多いと思いますけどね。うん、それをトータルで考えれば、日本は、それは多すぎると思いますね。うん、僕は今の制度ではですね、うん、世界に通用する大物政治家生まれないと思うんですね、うん、リーダーが、うん、小選挙区制だったら、はい、やっぱりね、シンクグローバリーアクトローカリーという言葉があるとすると、うん、やっぱりね、こんだけ世界とグローバリゼーションで、うん、やっぱり地域も連携してる場合、うん、グローバルの中でどうしようっていう、まあ、TPP なりね、外交なり、うん、だからそこで考えることができる人物が必要なのに、うん、今のシステムだったら、うん、そういう人物生まれないですね、なんか生まれにくいですね、うん、だからもっとこう、僕はね、本当に世界と勝負する時期が今来てるんだけど、うん、今生まれないと、うん、だからやっぱりね、そこを変えなければ日本はどんどん損していくと思うんですね、はいはい、このリーダー不在の問題ですけども、日本もいないなと思うんですが、世界を見ても各国を見ても、やっぱりリーダーこれといったリーダーがやっぱりいないというところが悩ましいという、なんかそんな気もするんですが、うん、その中国もなかなか習近平さんも難しい時代を迎えそうですけれども、国民がどんどんこう主張するという、そういう、こう現状から、今の現状をどういうふうに変えていこうと思っているんでしょうか。さあ、話は尽きないんですが、最後に今回の選挙、それから選挙結果はまだ完全には出ていないんですけれども、まあ、傾向はほぼ見えたというふうに思うんですが、うん、一言ずつ鷲見さんから、お話しいただいて、そうですね、50分ぐらいに、終了できたらと思います、うん、まあ、はい、なんかまた前へ進まないで後ろへ戻ったっていう感じはしますね。いろんな政党が少し
毛色の変わった政党も出てきているけども、後ろ戻りして自民党政治がまた続く、よりマシな自民党政治になるということもあんまりなさそうだ。前の自民党ではないんですと安倍さんが一生懸命演説で言ってらっしゃでも前の人だからね。それも変な話ですよね、はいはい、保守本流みたいなんだったらね、はい、あのまだ容認できるような人っていうのはいるわけですけどね、ちょっとあんまり期待が持てない、政治には期待が持てないという感じはひしひしとしてます。それを言い換えると多分その前進する方向っていうのが見えないからだと思います、うん、どっちへ進むのが前進なのかっていうことが誰も見えない、うんうん、であの明確な指導力を持っているリーダーがいない、どこにもいないっていうのもそれだと思います、うん、明確な対立軸があるときには右へ行くのか左へ行くのか2つに1つの選択肢しかなかった。だけど今はいろんな方向に行く可能性がある、その一方でどちらへ行ってもリスクがあるっていうふうに思える、うん、そういう時代がもうすでにもう20年かそこら前に始まってるっていうことですよね。でそれが明らかになってしまってるっていうことじゃないでしょうか、うん、日本の経済も失われた20年とか言いますけれども、政治も失われた何年っていうね、まあ、この前の体制に戻るということと、うん、あのドイツのグリーンパーティーが、右か左かって聞かれたときに我々はアドバンスやと、前だとそう言いたいんですけどね、右も左も違って前だと、世界に通用する リーダーが出てほしかったんですけど、うん、まあ出る、まあ、分からないですけどね、やっぱり、うん、まあ、こういう、まあ、なんですかね、まあ、結果こう結果が出たんで、あとはあのオールジャパンみたいな形でもうみんなこうまとまって、なんかこうやっぱり世界に向けてなんかメッセージができるようなね、そういうまとまりが必要かなという、もうこうなればですね、それしかないかなというふうに僕は思うんですけどね、はい、あの最近中野さんはそのドイツということをね、よくあの口にされますけれども、あのなかなかそのドイツに注目する考え方っていうのはあまりこうないですね、中ではないですよね、アメリカかアジアかっていうね、はい、だからそこにヘーゲルの弁証法によると、やっぱり正反合の合は実は結構ドイツ人と日本人似てるんですね、勤勉で、うん、で原発のことに対してもやっぱりとことん似てて、産業構造も似てるからで、はい、もっとドイツというオプションってもっとヨーロッパ、僕はヨーロッパに住んだんですけど、うん、ヨーロッパのね、なんか接近すればいいと思いますけども、はい、あの角さん、初めてこの中野玉さん、ね、ドイツの話が出ましたけど、はい、ドイツはその第二次世界大戦の責任について徹底的にやっぱ謝罪し謝り反省してるんですね。です今でもだからナチに関係した人の社会的な復権を認めない、うん、いうことになってますから、そういう問題を私たちも考えないというか、だから第二次世界大戦の反省っていうのは ね、 非常に大きな意味を持ってるんだけど、当選した人たちにあんまりない、自民党の人にあんまりないから困りましたね。はい、さあ、次の選挙はいつあるんでしょうね。はい、あのついそんなことをまた考えたくなります。この時間は特別番組ラジオカフェ総選挙ジャーナルをお届けしました。コメンテーターは龍谷大学社会学部教授中野玉さん、中野さんありがとうございました。ありがとうございました、はい、そして国際メディアアナリストノートルダム女子大学客員教授角井隆雄さん、はい、ありがとうございました、はい、市民空間京都代表山田昭弘さん、はい、夜遅くまでありがとうございました、はい、ご案内は松岡千鶴でした。